かかってくか。あら、いらっしゃい。釣りも大事だよな。なんだ、まだいたのか貴様ら。この子が、あんたに伝えたいことがあるって言ってるのよ。我はこれから食事の時間だ。邪魔をしないでもらおうか。海賊王になるには、海賊王ゴールディ・ロジャー、それに最も近づいた男、金獅子の式、仏の戦国。
大海賊時代の幕を開け、そして老いて奴らを超えるため、何もかも認めよう、パトロン。それ親分、甘さを捨て、情け、我はようやくこいつを手に入れることができた。バットバットの実、モデルヴァンパイア。これで我は不死のヴァンパイアとなり、今最後の一つを捨てる。やめろ！人であることだ。パト！ゲット！彼女に一体何しやがった。若さを吸ったのさ、ヴァンパイアの能力でな。戻ってきたぞ、若き日の力が。老いによって奪われた力が見えるか。老いに敗れていった男たちよ、これが若さを取り戻した本来の我の姿だ。許さねえ。してやる。俺はニコラ食いてえ。
行くぞ、やろうぞ。何も分かって…何だと？こっちなんか関係ねえ。白ひげのおっさんは強かった。でたらめを言うな。ましてや今の不死のニューゲートだけではない。せ、老いも知らぬ若造に何が分か…だったら教えろよ、俺に老いってやつを。おい、ルフィ。いいだろう、味わうがいい。これが老いだ。力が失われていくのがわかるだろう。体力、気力すべてを奪われてなお夢を語れるか、麦わら。年を取ってゴムだから痛くねえ。嘘をつけ。思うように動くな。かつてできたもの一つ一つ失われ、手のひらからこぼれ落ちていく。お返ししよう。どんな夢を思い描く、自らの体がそれを裏切る。希望を打ち砕く力がみなぎるぞ。人は老いを受け入れ、一つ一つ諦めていく。やがて訪れる死を迎え入れるため、一つ一つ。どうしたんか関係ねえ。我が力。白ひげのおっさんが何かを諦めてたかよ。体を何度刺されようとおっさんは戦い続けた。命を救うことも、仲間たちの命を救うことも、何一つ諦めちゃいなかった。限界か。白ひげのおっさんだけじゃねえ。じいちゃんだって、レイリーだって。お前みてえに老いを言い訳にして大事なもんを諦めたりはしねえ。大事なもんを簡単に捨てられるお前が、あのおっさんたちを超えられるわけねえだろ。俺も絶対に仲間は捨てねえ。だからお前が俺に勝てるわけがねえんだ。そんな理屈が通じるか。
理屈なんか知るか。俺はお前みてえに諦めもしねえ。しわくちゃのじいさんになっても、体が動かなくなっても、俺は死ぬまで夢を諦めねえ。一度自分の夢を捨てたお前が勝手に他人の夢を横取りするなよ。親分の夢を否定するな。親分はいつも言ってた、奴らはあんなもんじゃなかったんだって。実力を出せねえまま死んでいくのが悔しくて、だから親分は大事なもんを簡単に捨てたんじゃねえ。バトン、もういい。親分、我は借り物の若さで借り物の夢を追おうとしていた。この男の言う通りだ。戻った。確かに我は諦めていた。勝手に奴らに夢を託した気になって自らの夢を捨てた。奴らの死や引退をきっかけにもう一度夢を追う気になったものの、今度は老いに抗うことを諦めた。大事なものと引き換えに永遠の若さを手に入れるという安易な道を選んだ。ようやく目が覚めたよ、麦わら。海賊王、借り物の夢と借り物の若さで手に入れられるほど安い称号ではない。故に我はここに誓う。今この時よりこの醜く追いさらばえた姿のままニューゲート、ロジャーを、そして全てを超える。たった一人でも海賊王となってみせる。何が追いさらばえた老人だ、とんでもねえ。たった一人でか。いや、たった一人でじゃねえ。一人と一匹でだ。オイラも誓う。オイラは親分の隣でずっと親分を守り続ける。何度捨てられたって関係ねえ。蹴飛ばされても殴り飛ばされてもどこまででも勝手についていく。オイラもオイラの夢を絶対に諦めねえ。生意気なことを。貴様に預けたのは失敗だったようだな、麦わら。シッシッシッ。いいだろう、パト。一人と一匹の新たな野望の第一歩だ。我らの旗印となってもらおうか、麦わらの一味。貴様らを倒し、今一度我が名をこの世に知らしめん。すげえおっさんだな。でも負けられねえ。海賊王になるのは俺だ。Hey!
な。そう。どういう。
さすがにブランクがありすぎたな。今の我々にはこれが限界だ。ブランクがあってこれかよ。世の中にはたくさんいるんだな、とんでもねえクソジジイども。今回は俺たちの勝ちだな。ふん、次は負けねえからな。同じタヌキとして。俺はタヌキじゃねえ。見つかってよかったわね、やりたいこと。ぬきき、敵に塩を送ったこと後悔させてやるぞ。俺は親分を絶対に海賊王にしてみせるからな。そう、後悔する日を楽しみにしてるわ。あ、忘れてた、私たちから取ったもの悪用しないでよね。すげえ剣豪を手に入れたらいつでも襲ってこい。俺が許可する。いや、俺が却下する。俺様は呼び出してもいいぜ。俺ほどスーパーな変態はそうはいねえからな。あ、呼ばねえ。思い出したんですよ、あなたのこと。パトと私か。あなたのルーキー時代の愛称でしたよね、パトリック・レッドフィールド。その子は自分の名を分け与えた子供のようなもの。最初から捨てられるはずがなかったんですよ。我も驚かされたよ、貴様の変わり果てた姿にはな、鼻歌のブロック。よほほほ。海賊王になるのは俺だ。次に会った時にはこうはいかんぞ、麦わら。しししああ、待ってるぞ。じゃあ、またな。